タバコ？タバコじゃない。でもニコチンとタール入ってないから。害がないんだね。何味？これマスカット。めっちゃうまい。甘いの？マスカット味。マスカットだけど。おお、火が他にもなんかめっちゃ種類あるけど、一番俺マスカットが一番好き。何あるの他に？あとアップルとスモークとメンソールとバニラと、いろいろあるんだね。結構ある。害ないのは安心だわ。リキッドっていうのかなっていう感じで、ただなんかはめるだけだからボタンとかもないし簡単だ。美味しそういいね。いい感じ。
ね。ご飯やってみるだけ。炊いてみる。うん。入れるよ。いいよ。ちょっと水を入れて。どのくらい？お米に対してこうやって全部手が浸かるくらい。ゆっくり。いいんじうん。いい感じだと思う。OK。で、蓋をして。ちょっと待って。よっ。OK。乗せてあげる。あれ、ご飯何時から炊いたか覚えてないよね。全然ない。だいたいね、15分か20分ぐらい。吹きこぼれ始めて音がしなくなったらすごい作業。入れます。小箱で5皿分だからいけない。できた。ちょっとそれあ、ちょっと焦げてる。焦げてるよね。うん。焦げてるな。一瞬の出来事だった。あ、でもまあ上の方さえ。俺全然焦げていいよ。ほんと？むしろ。ちょっと油断しちゃったな。でも美味しそう。ご飯ちょっと足りなかったかもね。2人にしては。煙で何も見えないもん今。わ、ルー美味しそう。
お肉いい感じじゃない？うん肉うまかっ食べたんかい。あ、ちょっと落ちちゃった。うわ、こぼれそう。お皿に乗り切らない。完成。いただきます。肉が食べたい。お肉。うまそう。いただきます。うん。うまいめちゃくちゃうま。うん。めっちゃうまいよね。めっちゃうまい。腹減ってたし。ね。嫌いに食べ物なかったっけ？かぼちゃにって。でも母さんし食べれるっちゃ食べれる。全然もっと食べれたね。今度はもっと大量に作ろう。ぜひ。ね。うん。食べ終わっちゃった。早っ。